私はちょっとの間途方に暮れたような気持ちになって、目ばかりパチパチさせていたようであったが、やがてまたふと思い出したように問うた。ああ、ではその行方不明になられた正木先生はどうしてこの大学に来られるようになったのですか？それはかような司祭ですと言ううちに、若林博士は出しかけていた時計をまたポケットの中に落とし込んだ。弱々しい咳払いを一つして話を続けた。ちょうど斉藤先生の葬儀の式場に正木先生がどこからともなく飄然と参列しに来られたのです。多分新聞の広告を見られたものと思われますが、それを松原総長が葬式の済んだ後で捕まえまして、その場で斉藤先生の後任を押し付けてしまったものです。